メッセージが聞こえてくる。歌詞は単なる言葉の羅列ではありません。それは感情を呼び起こし、物語を語り、世界観を描き出す強力なツールです。アーティストは歌詞を通して自分の経験、信念、社会に対する考えを表現することができます。そしてリスナーは歌詞を通して共感、理解、刺激を受けることができます。歌詞が伝えるメッセージは様々です。例えば、愛と喪失です。中でも多くの曲は愛の喜びと苦しみを歌っています。幸せな恋愛、失恋、友情など様々な形の愛を表現することができます。希望と絶望の楽曲も多く聴きます。困難な状況に直面した時、歌詞は希望と励ましを与えてくれます。逆に、絶望や怒りなどのネガティブな感情を表現することもできます。アイデンティティと社会を取り上げているものもあります。歌詞は、個人のアイデンティティや社会に対する考察を表現することができます。人種、性別、宗教、政治など、様々な社会問題を取り上げることができます。人生の喜びを歌ったものは壮大です。歌詞は人生の喜びを祝福することもできます。自然の美しさ、友情の大切さ、生きる喜びなどを歌うことができます。歌詞の力は時代を超えて人々を結びつけます。ある曲は世代を超えて歌い継がれ、人々に勇気や希望を与え続けています。また別の曲は社会の変化を促し、より良い世界を作るためのきっかけを与えてくれることもあります。歌詞は私たちに考えるきっかけを与えてくれます。好きな曲を聴きながら歌詞の意味について考えてみましょう。その曲を作ったアーティストは何を伝えようとしているのでしょうか。その歌詞はあなた自身の経験や考えとどのようにつながりますか。好きな曲はどこかであなたとリンクしています。歌詞は私たちの生活を豊かにしてくれます。音楽を聴くことは単なる娯楽ではありません。歌詞を通して私たちは新しいことを学び、自分自身を理解し、世界とつながるきっかけを示しています。確かに感じるのは、歌詞は音楽の重要な要素であり、私たちに様々なメッセージを伝えてくれます。歌詞に耳を傾け、そのメッセージを理解することで、私たちはより豊かな人生を送ることができます。